ばんは。眠いかな。でも眠いかも、ちょっと眠いかもしんないけど、まあでも今日早めに寝ようかな。こんばんは。でも今日なんかね、結構美女良いんだよね、自分的には。今日美女が良い日でした。あの普段に比べたらすっぴんの時に比べたらまあマシなのよ。サンディオのイベント、そうなんですよね。ピューロの、ピューロランドではないけどの近くのところでやらせていただくんだけど、当てて、マジで絶対当てて。あおいちゃんさんありがとうね。嬉しいよ、サンディオのイベントに出れます、ありがとうございます。本当に嬉しいです。もう普通にプライベートでさ、ピューロランド行くしさ、本当に嬉しいです。それくらいサンリオとのなんかそのイベントに出れるのちょっと嬉しすぎました。1000人くらいだと思う、多分キャパ。カメさんありがとう。わかんない、確か。こんばんは。それね、リンコ会えるやん、写真撮りたいな。そうね、まあ、ちょっと本当私のファンの方みんな当たるといいなって思ってます。東京第一見えるのが嬉しい。あのそう、東京でそういうイベント、まあ、ありがたいしさ、なんか自分がさよく行ってたさところのところでなんかイベントできるの嬉しいね。ファントムさんありがとう。涙袋のリップのめっちゃ漏れるでしょ、だよね。今日髪型もメイクもなんかいい感じに整ってるわ。イエシタンさんありがとう。綺麗じゃない。 MJ さんありがとうございます。今日も髪の長さいい感じです、ありがとう。でも私この長さがいいかもこれからね、なんだかんだでも多分切った時よりはね 0.1 ミリくらいは伸びたんだけど、きっとこの長さがいいかもしんない。 もしかしたらなんかこの収まってる感じ、なんかひょっとしてなんかいいのかなってちょっと思って決めてしまったよ。なんだかんだ、いや、なんでいいかというとなんかあの邪魔じゃない邪魔じゃなくてそう楽なのよ。そうなんか自分に似合ってるとかそういうのまあ置いといて、普通になんかあのなんかねお手入れが結構まあ楽っちゃ楽だし、あのアイロンとかこうやってやったとしても結構すぐパーってできちゃうの。提出、あ、質論偉い、素晴らしい。安野凛さんありがとう。ロング派はい涙が止まる。だから私のファンの
方でもロング派の方いたらね、多分そんな、多分みんなねどんどん消えてってると思う消えてってるで、ね、去っていっちゃってる気がする。ロング派の方きっともうショート派の方がどんどんなんか残ってくださってるんだろうなってちょっと思っちゃう。でも髪型で左右してされたくないけどさ。やすのりんさんありがとう。いっちろしさん、あ、めっちゃ可愛い、ありがとう。髪型でなんか嫌いになりますみたいなさ、嫌いじゃない、なんか気持ちがなくなりましたみたいなもしいたとしてもなんかエクステねつけたいんだけど、なんかエクステつけたことある先輩に聞くとなんかもうやめた方がいいよって言われるエクステだけはエクステはやめた方がいいって言われる。なんかお手入れがマジで大変だし毛めっちゃ抜けるし、なんかもうケア大変だし、もうそのなんかあんまいいことないみたいな、結構すごい聞くから、なんかそういうの聞くとなんか嫌だなって思っちゃうね。葵ちゃんさんありがとう。髪は染めない、明るいね。いやちょっと染めるでしょうね、いずれいずれね。そんなトークはないと思うよ。染めたいんですよっていう話はしてるからさ。そうでダメと言われてなくて、そう三流絶対行きたい。はい、もう当てて本当にね、ちょっとそうなのよ。絶対さ紙イベだよね、そんなん染めんの。え、いつかね、いつかっていうかでも2023年に染める気がするけど、どんな色。でもね結構明るい色結構明るい色がいい。葵ちゃんさんありがとう。結構明るい色がいいね。語ったこと今日待ってる。おお。え？いいね。なんかいいね。水色はもうレムやないか。そう、明るい色、明るい色がいい。ピンクはないです、まあ、ピンクってね、あのね似合わないと結構悲惨なことになっちゃう。悲惨なことってかあのねちょっとだいぶきつい。髪色をプロデュースしてもらいたいのね。もう本当にそれは思う。なんかその制度をちょっと取り入れていただきたい紫かわいい。かわいいけどそれはもうあれだよ、人によるよ多分。え、私多分紫とかにしたらね老けるね多分ペンギンさんありがとう。紫にするんだ。え、紫なの本当に。え、な、紫流行ってる。井上キルさんありがとう。そんなことないの。でもアイリは
ちょっと明るめな色、なんか結構明るめのハイトーン系か、そのうん、なんかミルクティーみたいな色みとかもいいなってちょっと思ってます。井上幸宏さんありがとう。本当にわかんないわ、何色が難しそう、色いっぱいありすぎて。紫は葵ちゃんがやってた、葵さん似合ってたな。ピンクブラウン、うわピンクブラウンいいね。紫でグレーアッシュ、あグレーアッシュいいね、グレーアッシュいいじゃん。銀はないな銀はないな。誰を想像、なんか想像ができてないんだよね想像人物がいないんだよね。うん、自撮り写真をいろんな髪色にして、この前したのよ、そうショールームの時にねやってたのよ。そしたら結構ハイトーンがね似合う説が濃厚だったんだよ。グレーアッシュにされますいいの、アイディアを決めちゃっていいのか。葵ちゃんさんありがとう。プラチナシルバーとアッシュ、なんかわかんない、ちょっと色味がわからないプラチナシルバー、なんか想像つかないんだけど、アッシュのミックス、すごいね。なんかでもそのミックス系やっぱそのカラーってそのなんていうの混ぜたりするじゃん、なんかなおさら何色になるかわかんない想像つかない。こんばんは、まあでもそんななんか髪切りたての時よりは全然あの気持ち的に大丈夫です。はい、ちょっとずつ愛着が湧いてきてるし、この髪型もなんだかんだでね、なんかそう冬は結構そのマフラーとかするじゃん、いいんだよね意外と、そう思うようにしてます、そう思う。ショート好きな人にも刺さったらいいなっていう気持ちで。カシワンコモシのグッズ聞いたら何言われたね、そうなのよ、あのもう私カシワンコモシは、ね、普通になんか見捨てたわけじゃないんだけど、ないんだよねグッズが、寂しいよ、私の力じゃどうにもまだ押し上げれないんだよカシワンコモシちゃん、ごめんね本当。こういうことなのか、でもなんか微力でごめんみたいなさ言ってくださる方いるじゃん、でもそんなことないよって思うんだけど、そういうことなんだろうね、そう感じちゃうのは。あ、ありがとう58、諦めちゃダメだよだからって、私もだから、うん、本当に応援はほんとし続けたい。微力ながらって言うんだけどさ、みんなそんなことないんだよ。ちなみに私まあポムポムプリンがずっとですから、私あの一応ずっとポムポムプリンが好きなの、推しは。それでなんか去年くらいにカシワンコモチを発見したんだよね、去年、多分去年とかだったと。そうだからまあひそかにね急
そかに応援をしています。カシワンコモチさん、推しはまあポムさんかな。あのポムのなんかゆるさが好きなんだよね。なんかゆるい感じがすごい好き。ピューロ来るのね、来るのよね。その界隈の皆さんぜひ当ててほしい。ねえポムさん、2部にね、そうポムもいるし、キキララも好きなのは、私結構小学生の頃とかはね、なんかキキララにハマってた時もあったんだけど、なのでまあちょっといるのよ2部には。嬉しい。でもあれだよね、1部と2部なんだよな。ペックル、あペックルも可愛いよアヒルのペックルでしょ。ペックル、アヒルのペックルも可愛いけど、そうね、なんかでも友達とかにペックル推しなんだっていう子あんまいなかったかも。うん、私の友達にいなかったかもしれない。こんばんは。一部は、あ、一部、二部、あ、え、ちょっと、あ、すごい、 STU さんさ、一部も二部もいるんだ。よし、会えるじゃんこれ、絶対超嬉しい、楽しみ。でも反響とか急にね人気になってるからね。どんどん、葵ちゃんさんありがとう。ペックルのヘアピン使ってるよ。あ、ごめんいいセンスしてるね。シナモロールはなんかもうなんかみんななんだよな。みんなっていうかもう大体みなんかもう好きで、だって1位だもん。プリンちゃんでいい？ん？以外で好きなキャラ、キキララ好き。コギミュン、コギミュン、え、コギミュンってなんだっけ、ホコリの妖精みたいな感じじゃなかった？ミッション頼んだぞ。ミッションだと？あ、小麦やばいやばいやばい、ちょっと待って、やばいわ、やばいな。コギミュンのファンの方を全員的に回すような発言、これは本当に申し訳ない。もう本当に何も知らずに言ってしまった。
んなことを言ってしまい本当に申し訳ございませんでした。やばいよこれは。ペンギンさんありがとうございます。あそうだね、あのなんかと間違えちゃってたわと思ったら、すみっこ暮らしだ。そうすみっこ暮らしでいなかった、ほこりの妖精。ちょっと待ってこれ本当にいるの、あ待ってキャラクターでいるよね。待ってすみっこ暮らしのさほこりの妖精みたいなのいなかった、私なんか見たのよ本当に、そういうキャラクターがいたの、可愛いキャラクターが、それいたんだよ、ちょっと本当にどうにかいたんだけどな。いたよ絶対にいたよ、絶対にいたの。ほこりちゃんっていうキャラやっぱりいたよね。いたよね多分それだと思う、私すみません勘違いしちゃいました。うん、いや本当にいるんだよね。でも一つ言うと本当にいます、そういうキャラクターがいるんです。おいちゃんさんありがとう。え？概要見たらイベント参加とピューロランドのワンデーパスポートもついてるな、お得。それめっちゃお得。うわいいね、最高だ、いいな、めっちゃ最高じゃん。そうだよね、ほこりちゃんっていうキャラ、ほこりちゃん、めっちゃ可愛いじゃん、しかもほこりちゃんめちゃくちゃ可愛いじゃん。ねえ可愛い、待ってこれちょっとさめっちゃ可愛い、もうそのまんまやん。いいね。どうしてこのキャラクターにするとなんか可愛く見えるんでしょう、ほこりが。すっごいシンプルで可愛い。そう。なんか無駄なものがない。無駄なものがないキャラクターです、これ。いいね。すごい可愛いじゃん。好きだよこういうの。好きだよ。アグナさんディズニーシー行ってたよ、お土産ありそう、ないよ。ないよ、お土産だって
買えなかったって言ってた。あのもう人混みがすごすぎて、人混みっていうか帰り混みすぎて。でも私ちなみにお正月行くので、家族とディズニーシーに行くので、真っ黒クロスケ、まあそういう系統でしょうね。ディズニーね、あのクリスマスの時期はちょっともうなんかすごい人なのいっぱいいるので、ツリーは見たいんだけどね。でもディズニーのツリーでかくて綺麗なので、それだけは見たいんだけど、まあそれ以外はちょっと、うん、結構いっぱい人いるんだよ。そう、毎年ね家族とねディズニー行ってます。正月ディズニーがねちょっと安定なんだよね。いやそう、冬のディズニー寒いのよ。うん、寒いんだよ。足の裏にもカイロ貼って、全身いっぱいカイロ貼って、うん、あでも去年はね暑かったの。お昼暑いっていうほどでもないけど、ダウンを脱いでたもんお昼。なんか日差しが結構強くて、なんかちょっとポカポカしてたから全然脱いでた。ジャンボリーミッキーのあのこういうダンス、え、いや私見たことないんだよね。ダダダダンツツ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 みたいな、ないのよね。でも見たいね。ちょっとソアリン、ソアリンデビュー、ソアリンはもう最高だよね、いつ乗っても。あーでも変わってんの、変わっててほしいの、なんか中のやつ。ほこりちゃん調べた、ほこりちゃん見てみよう。ほんとだ、かわいい。普通のなんか現実のほこりは嫌なんだけどな。不思議だ、二次元だと何でもあり、何でも可愛く見える。ディズニーのチケットって今取りやすいの？取りやすいと思うよ、全然。風が悪化して夕方に帰った、怖い。舞浜禁止令フィルハーマジック変わったよね。なんかいろいろ変わってるよね。そうでも私あんまパレードとか見ない人だったからさ、そんな詳しくないんだけど大人になってからちょっとなんかパレードとかの良さに気づき始めてる。上の人の足が見えるんだけど、あーわかる。あー、まあ、一番上がいいんだよね。一番上がいいから、でもまだ一番上になったことない。これ絶対食べる。もうねありますよ、リトルグリーマンと、それはもうなんかみんな食べるみたいな安定だよね。と照り焼きチキンってやつと、チュロス絶対食べますね。この3つはなんか、あディズニーシー、あの照り焼きチキンと、スモーキースモーキーレッグチキンみたいな、
スモークチキンの方がね2種類あるんですけど、ランドにしか照り焼きがなかったんですよ。でも C にもなんか照り焼きチキンができるらしくて、でもその代わりスモークがなくなるよって。でもそれはとりあえず12月中っぽいんですよね。なんか多分クリスマスのあれで、なんか多分チキンのあれで影響でスモークチキンはなくなるって言って、まあ再開するとは思うんだけど、いずれ。とりあえず12月なんかないっぽいけど。グッチーさんありがとうございます。私はなんかすごいいっぱいなんかガツガツ食べたい人はスモーク推しだけど、味は照り焼き推しです。照り焼きの方がなんか柔らかくて美味しい。リトルグリーマンはね、可愛いっていうことで買ってるよりかは、私結構味が普通になんかあのお餅が好きだから、あの普通に食べたくて買ってるんだけど、そう可愛いから買ってるわけではない。可愛いよもちろん、でもそのなんか写真撮るためだけに買ってるわけじゃないんです。食べたくて買ってて、まあなんなら食べるならまあ写真撮っとくかで撮ってます。餃子ドッグなんだよな。あもうそうなんだよね、なんかそのすごい人気だよね餃子ドッグ。私だから餃子ドッグすごい並ぶから嫌で、なんかいつもやめちゃうの、うん、そうだ今年は食べるよ、今年はってか次は食べるよ。すごい楽しみ、すごい楽しみ。ディズニーのキャストさんとかいいな。でもいいな、いいけど、まあ、夢の国って感じがじゃなくなっちゃうよ。でも多分自分にとって勤務先になっちゃうからちょっとそれは嫌だな、嫌だなっていうか、でも夢みたいなことなんだろうけどね、その夢の国でさお仕事できるっていうのは。でもなんかそうだもんね、まず私と結婚してた。え、すごいすごい。あ、ケイボーさんありがとう。なんかねいいなって思うけど、結構倍率がすごいからね。それ言ったらアイドルの職場、いや違うよ、自分が好きな商業施設っていうのかな、テーマパークに、なんかこれからもうさ普通に遊びに行く感覚では行けなくなるやん、一回働いちゃった。あーなんか別に辞めてからまた行けるとは思うけど、行ったらさああ働いてたことを思い出しそうじゃない。わたるさんありがとう。夢の国だけだから、夢の国っていうのはもうそこだけだから。海外の夢の国も行ってみたいな。こんばんは。好きで働いてた友達が二度と好きで行きたくないって言ってた。そういうことなんだよね、やっぱなんかでも別に嫌いにならないって人もいると思うけどね、長くこう働いてたりしたら結構飽きちゃったりするのかな。
しみ。ディズニーランド作るのいつだっけ。いやもうちょっとね、村がうろわないとちょっと崩壊しちゃうよ。私なんだっけな、あそう、最近っていうか、メールにさっき送ったんだけど、着圧ソックスっていうのをさ、私もともと持ってたんですけど、まあなんか大なんて言うんだろう、なんか足疲れてるなとかそういう時にね履いてたの、いつも履いてたんですけど、それでさ別になんか気休め、なんかお守りみたいな感じでお守りを持ってるみたいな、そういう感覚で着圧ソックスっていうのをさ使ってたのよ。だからそんなに期待して使ってたわけじゃないんですけど、そうだけど今日改めてなんかちょっとすごいかもしれないと思ってあいいかもしれない、やっぱすごいかもってちょっと思った。そうすごい、なんかみんなさそういうの結構履いたりする女の子多いからさ、いやそんなにさって思ってたんだけど、やっぱすごいかもしれないと思って。そう私でもメディキュット持ってないんですよ。そうメディキュットちょっと高いじゃんメディキュットちょっと高くて、あれなんかちょっとなって思ったから100均のやつ使ってるんですけど、でも100均のやつ短くて、ふくらはぎまでしか、しかも伸ばせないの。でもそれでね今日でもなんかふくらはぎがちょっとねむくんでなかったから、やっぱすごいかもって思って。100均のでも十分効果あるんだけど、本当はメディキュットが欲しいメディキュットで太ももとかその上の方までちゃんと長いやつをちょっと買いたいなって思ってます。その効果を実感できたから、なんかちゃんとしたやつ買おうかな、買いたいなってちょっと欲しくなってしまってますね。あんなビギャグない着圧してなかったのか。してないのよしてないのよっていうか、そのさあんま効果ないと思ってて、あんまそう信頼を置いてなかったの。そしたらなんかごめんっていう気持ちになった。結構ちゃんとしてるんだねって。メディキュット手配します。あ、ちょ誰誰いっぱいいらないですよたくさんいらないです。一足あれば十分だよメディキュット。メディキュットのちなみになんか種類が結構あるのかな。そうでもなんかね、夜タイプのメディキュットは結構ガチらしいガチとはって感じだけど、すごいガチらしい。意外とあのラーメン屋美味しかったんだ的なね。そう種類結構夜タイプがいいよって。なんか靴のサイズ私ね、なんか最近ちょっと縮んでんだよね。
で縮んだっていうか、でもまあ24か 24.5 です。どっちも履けるかなみたいな感じで、前は 24.5 しか無理だったんだけど、なんか24も入るようになっちゃった。 HKT に入ってからだんだんちょっと小さくなって、足少し若干ね。でもランニングシューズは25センチ履いてます。大きい方がいいらしくて。こんばんは。300個いらんのよ、業者なのよそれは業者なんですよ。2月からチーム1で最上奈々ちゃん、奈々ちゃん、奈々かんちゃんのことよろしくお願いします。任し任し奈々か、仲良しだから奈々かもがちで仲良しだよ。こんばんは。そろそろ博多弁上手くなったかいなんでなんだ、なんでなんだってぐらい全然馴染まない、馴染まないっていうか出てこない、普段の会話で博多弁なんて。何しよったと、何しよったと、まあ なんたらなんとかしてるけん、してるけん、なんたらしとるけん、しおった、しおったちゃんねみたいな感じで使うんだよみんな。しおったけん、なんか なんだろう、道な、例えば何とかしよったけん、もうなんか道がこんこんじょこんじょったこんじょったっていうか、こんだこんでったけん、こんじょったけん、道がこんでたけん遅れちゃったと違うの、こみよるけんだ、道が混みよるけん、混みよるけん、混んどったけん、混んどったけん。勇気は博多弁だね。そう博多弁だから、なんか結構いぶきと話すときとかすごいよく聞くかも遅れたっちゃね。ああ、そうだね。でもなんか、あ、そう、いぶきが持ってたなんか動画で、その私もいぶきもめっちゃ小さくて、まだ小さいっていうか、まあ初期の私が17歳くらいの時で、いぶきが中学生、中1、中2とか、中1の時とかの動画がなんか出てきて、そのいぶきに見せてもらったんだけど、最近すごかった。もうね、姉妹だった、私といぶき、本当にやりとりが、いぶきがなんかこれなんかめっちゃなんかお姉ちゃんと妹みたいじゃないって言って見せてきたんだけど、見たらマジでそうだった。
もうね、なんかちょっとこんなにも時が進むの早いのってちょっと思って、なんかすごい、うん、なんかすごい変な気持ちになった。すごいな、なんていうんだろう、エモいっていうのか分かんないな。でもサヨの形結構強くて、あ、測った私。ねえねえさん、ありがとうございます。一応測ったんだよね。いぶきの動画今見てる、え、今見たと、なんかどっかに載せてる、いぶき。うわ、え、もう、え、今ちょうど載せてる、私が今話したら。嘘でしょ、え、すごくない、これだ。待って、ちょっと待って、やばい、やばいよ。待って、本当にこれやばい。今もう一回、え、すごいわ。赤ちゃんだし、武器も。なんかでもあり、ほんと伊吹って妹みたいな感じなんだよね、ずっと。はるちゃん、はるちゃんは妹みたいな時もあれば、なんかちょっとなんか友達みたいな時も強かったんだけど、伊吹ってずっとなんか妹って感じなんだよね。そう、え、これやばいね、おもろいんだけど、シュールだよね。ちょっとなんかもう姉妹のやりとりすぎない、これ。私も幼いよね、これ17歳ですね、多分私。あー、嘘、いや、でもこれいつだろう、17か18かな。これ夏だよね、でも。あー、17かも、これセレクション、あ、じゃあいつなんだろう、違うな、レッスン期間の時なのか。なんかかわいい、ほんとに。アイディもすごい幼いかもしれないけど、すごいよね。私マジでお姉ちゃんみたいじゃない、こう考えて。なんか妹がさ、私いない、妹はいないからさ、なんか妹がいたらこんな感じなのかなって思う。って思うよね。なんかそう、ほっこりしちゃったんだよね、この動画見て。自分なんだけど、自分たちなんだけど、そう、妹もそう欲しかったのね、ずっと。妹がいるとこんな感じなのかなって、ちょっとこの時なんか感じれた気がしたよね。
でもなんかそうほっこり自分で見てちょっと恥ずかしさもありつつ、幼っていう恥ずかしさもありつつ、なんかちょっと笑っちゃう。可愛いな、ゆうき、本当に可愛いな。ちょっとさやばいよね、私の妹っぽさやばない？いぶきの前髪もなんか短いし、私も髪の毛長いし、若菜の声入ってるし、確かに髪長っ、重っ。腕にゴム2個もいらんやろ絶対に絶対に腕にゴム2本いらんやろ。眉毛に若さあった、ないよね、眉毛がないよね、なんかないっていうか、あの何も手入れしてない。今の眉毛を見て、この整った眉毛を見てください。やっぱ成長しました成長しました、やっぱ。そう、なんかやっぱね、子供だな、ほんと子供だ。返信してあげよう。そう、眉毛サロンとまつげパーマはね定期的に行ってます。まつげもう整えてますよ、しっかり。身だしなみのこんな、この時はちょっと何もしなくてええやろって思っちゃってましたからねまだそんなんしなくてええやろ、いや、なんかそんなんまだ行かなくていいよなってちょっと思ってたけど、やっぱこの時まだ幼かったな。いや、研究生眉毛整えるの OK ですよ、全然多分なんかディミカとかに、ディミカとか結構よくなんか整えてたのよ。ディミカも混ぜてたからさ、もうちょっと。でもさ、ディミカに私アイドの眉毛とかさ
うわ、なんかアイディの眉毛見ると本当になんか抜きたくなるんだけどみたいな整えたくなるから、なんか本当はもう本当うずうずするみたいな、ちょっと抜きあのうちに抜かせてみたいな、このピンセットでなんか整頓させてみたいな、もうすごい言われてて、まあ、いいいいいいみたいな、私めんどくさいからみたいなとか言って、そうもう本当にもうちょっと見てるとなんかムズムズするみたいな言われてた感じの、私すごいあの何も整えてなかったから眉毛ボッサボサみたいな、髪ボッサボサ、眉毛もボサボサみたいな感じでした。眉毛ってやっぱ整えるだけでちょっと垢抜けの一歩、垢抜けポイント1、レベル1上がるか。え、モカチかも。いや、え、待って、ホコリちゃんに変え、もともとこれになってた？アバター。それで今、目に入った動画。変えた？可愛いんだけど。全剃り研究。全剃り？でも、肘とか結構ないよ。眉毛自分で整えるの、いやでも無理なの、自分でねできないのよ。うん、なんかもう眉毛サロンに行っちゃった方がいいかもでもそうね、でもなんか眉毛サロンに行くのちょっともったいないよねとか思っちゃってて、いつも行ってなかったんだけど、ここ1年、去年ぐらいからかな、行き始めたんだけど、うん、やっぱ楽なんだよね結局。すっごい綺麗に、うん、本当に楽でさ、おすすめしたいね。え、マジで髪の毛長い、私長いし、なんかえ、子供っぽいよね、子供っぽいっていうか幼いかもどのくらい、え、お店によりますね、でもうん、お店によるかな、高いとこだと結構高いと思う。眉毛のアートメイクしろって社長に会ったの最近。え、いいよ結構アートメイクでも結構最近人気だけど、私はでもまつげパーマと眉毛セットで6000いくらとかそんくらいだとなところ、でもこれはでも安い方だと思う、まだ、うん、1万円超えのところもあります。全然私本当に誰みたいな感じだよね、これ誰とはなんないとかもしれないけど、なんか幼ーって なってる。確かに、みんなでくら寿司行った時だったもんこれ懐かしい。伊沢さんありがとう。
あ、確かに美容院より高いね。眉毛とまつげの方が高い。全然本当にそうだ。ねえ、なんかなんでなのってなる。嫌なんだけど本当に。ワックスとか、ワックスとかでやってもらってするから。そうなんだね。自分だとできないんだよ。めっちゃ髪長いでしょ。重そうだよね。うわーって。くら寿司とか言ってた。全然最近行ってないや。ごめん。今日同じパーカーで着てた。あ、パーカー着てた。おそろコーデ。私週に1回はこれ着てると思った。楽ちんで。愛知の昔の写真みたいな、昔から押しとけばよかったって悔やまれる。ねえ、そんなこと言わないね。嬉しいよ。いやでもそういう気、そう思う気持ちもわかるよ。でも出会えたことだけ奇跡だから。ほんと浜寿司派。私、あ、わかる。浜寿司わかるのよ。いや福岡少なすぎん浜寿司が。いやあれ本当はそう、なんだかんだやっぱ浜寿司好きなんだけど、くら寿司、浜寿司ちょっとまあいい、いい接戦だな。接戦。うん、何がいいかというと、くら寿司はねシャリハーフにできるんです。最近だけど多分ここ何年かかな。あれシャリハーフっていうのができる。それがいいです。いいね。なんかさ、シャリハーフちょっと女性に優しい、できるから好きですね。くら寿司さん。でもスシローは、スシローなんか、うん、普通だな。ランキングの中で言って中間です。ビリではない。でもわかんないの。でもいやでもかっぱ寿司も美味しいんだけどね。一貫ずつ頼んで頼めたりするし。シャリね、一個小さい方がいいやってはなる。食べ盛りの子たちの、なんか学生に関したらあんまりなんか大きくていいってなると思うけど、私別にかも今。お便り読んでもらえて嬉しかったね。ありがとう。お便りね、嬉しい。みんなお便り送ってくれて嬉しいよ。行ったら何から食べますか。何食べるかな。サーモン最近いまいち。いやわかる。なんかなんだろうね、なんかくら寿司とかはま寿司とかの方がなんか種類がなんか多いかなとか思っちゃう。そう、だからやっぱはま寿司人気だな。でもないんだよね、福岡全然少ないんだよね店舗が。いや最近マジでくら寿司、あ、くら寿司っていうか回転寿司行ってないんです。ちょっと偉いわ、自分偉すぎ。偉すぎっていうかさ、なんかよく行ってたんだよね昔は。昔っていうかね、2年前くらいまで、いや2年前くらいまでずっとよく行ってたね。頻繁に、頻繁ではないか、結構行ってたんだけど最近行ってない。でも行きたい、行きたいよ、いつでも行きたいよ、お寿司なんて。だけど行ってないですね。どの醤油、九州醤油か刺身醤油かな。魚べえってさ、うわ、懐かしくはないけど、その福岡に全然ないの。でも博多駅に前あったんですよ。うん、そう、博多駅にあった時は行ってたんだけど、な
くなっちゃったから行けてないんだよね。もう3年くらい行ってない、もう2、3年くらい。やはりサビ抜きじゃない、サビあり、サビ大好き。京都アルシ行ったことなくて、絶対に、だから家族がね福岡来た時に絶対次行きたいなと思って。お寿司はなんか、じゃあなんか行きたいけど、あの節約のために行ってないとかじゃなくて、普通にお寿司屋さん、回転寿司とか行ったら結構食べ過ぎちゃうんだよ多分なんか回転で、ね、食べ過ぎちゃうし、だからもう行かないんだよ、行ってないんだよ。よくよく考えたらなんか結構すごいことしてるよね回転寿司って。だってなんかめっちゃさ、お米じゃん、めっちゃすごいすごいよね。お米を大量に摂取してる。そうなんだよ、もう食べるためにある、それはそう。いつも何皿です、何皿だろう、最高で13ぐらいしか行ったことなくて、基本は6、7で終わるかな。なんかそれぐらいがちょうど気持ちいい満腹感ぐらいなんだよね多分。無理して食べたら13くらい。そんないっぱいお米食べれなくない言うて。わかる、回ってるの見るだけテンション上がっちゃう。ネタは何が好き、サーモンとハマチと、サーモンとハマチは絶対食べます。うーん、5皿とうどん食べて、あーわかる、なんかサイドメニューとかも美味しいよね。12皿20、あーでもまあ行くよね確かに。喉乾く。デザート、回転寿司のデザートあんま食べないかも私。食べてるっけ。なんかいいなって思うやつがないことが多い、ないことっていうか、なんかピンとくるスイーツがなかったりするからいつも。あ、でもフローズンマンゴーとか好きかも。卵食べないな。あ、茶虫は食べるな。なんだろう、あと私何食べてるかな。貝類も結構好きかな。粒貝とかも好きです。赤貝は食べないかも。あ、縁側美味しいね。コンサート終わりに、この前の周年終わりにピザとかお寿司とかがいっぱいあって、久々にお寿司をね食べたんですよ。本当に久々に食べた気がしたんだけど、その時に縁側があって食べたら美味しくて、なんか縁側前まで別にそんなに上位に入ってなかったけど、もうなんか今上位かな。一回しか回せないじゃんえ、そうだよ、一人で行っちゃったら一回しか回せない。家族で行ったらいっぱい回せるけど、10はいけないもんね、さすがに。だからでも8とか食べちゃうと、あと2皿で回せるやんってなって食べちゃうから、いつもやっぱ6とか6、7とか食べたとしてもそんくら
いじゃないかな。警報が優勝してる劇食べたよ、ちょっとだけいただいた。炙り塩レモンは美味しそう。びっくらぽん、びっくらぽんね。でもなんかなに、実家帰った時はね結構家族とよく回転寿司行くかも。なんか行きたくなる。いっぱい食べる君が好き。うーん、なんてらしくないよ。いっぱい食べる君が好き。カロリーミットワーク。あれ、何の歌だっけ。数の子はおせちの時だけかな。なんかみんなから見たら、あ、じゃあ六期生の子、六期ちゃんとかから見たら、え、アイリさんが、え、髪長いってなるのかな。アイリさん髪長ってなるかも。だって見てないわけだから、一度もね、私の髪長い時を、あの現役の、あ、違う、現役って入ってから見てないわけだから、長ーってなるのかな。アイリさんって呼ばれたいのね。いや、アイリさんって呼ばれること多いんだよね。あ、嘘だ。え、アイリさんって呼ばれてないかも。アイチーさんか。アイチーさんだ。え、わかんない。何呼び多いんだろう。アイリさん。アイリさんって誰かに呼ばれたっけ？呼ばれた気がするけど。いや、嘘だ。アイチーさんでした。アイチーさんでいいよ。アイチーさんがいいかな。そうだよ、サンリオのねライブ、そう、おしめにあるポム、ポムとね、キキララ同じ部で、アイリさんって呼ぼうかな。いいよ、アイリさんって呼んで。じゃあ呼びたい人は。なんかちょっと距離遠く感じちゃわない？アイリさんなんかちょっと距離感あるよね。ないか。呼びたい方は呼んでください。 ID さんでも全然何でも、 ID 以外だったらいいよ。ID、 いや、なんか呼び捨てってさ、なんかあれだよね。 ID よりかは ID ちゃんがいいな、そしたらって思っちゃう。アイリさんうちは作ろう。いいね、アイリシ。もうそれなんか入っちゃってるね。
自分のあれ入っちゃってるね、ちょっと。市村殿、殿クロちゃんさん、ありがとう。市村殿、どう？可愛さはまあゼロですけど。アイディ様女王かな、私は。アイチーさんって呼んでるかな、多分。ロッキちゃんとかアイディアギャー、こっちもなれないだよね。もはやいじられてる。そうだよ、多分そうなってくると全メンバーからいじられることになる。またここで通用するものがね、メンバー内になると途端にいじられることになります。何でも不思議不思議アイリス大山に変換される。違う、脳内でっていうよりかは、私そのカタカナ ID、 カタカナ ID を入力したい時に携帯で ID って入れてもさ、 ID のカタカナが出てこないの。最初にアイリス大山が最初に出てくるの、もう本当に。だからアイリス大山を打ってから、ス大山を消すのよ。そう、毎回。もうそれがちょっと面倒くさくてさ、ちょっとなんか、そうそう、案件いただきたい全然関係ないよえ、そうそうそう、 ID が出てこんのよね。なんでなのって、 ID ってそのまま打ってカタカナに、まずさ、それをさ、カタカナバージョンの ID が出てきて、その次にアイリス大山ならわかるよ。 ID よりもその前にも上に来ちゃってて、でなんならそのカタカナの素材そのままアイディがないの、見つかんないの。なんでなんでしょうね。一回もう一回やってみよう。今日最近すごいそれめちゃ多くて、うん、ないね。なんか半角のカタカナアイディはあるんだけど、なんか普通のやつはないです。ないの。アイリス大山が一番。ねえねえ、本当にさ、なんでなんですかそう、予測すぎ。まあそうね、さすがにちょっとコラボ待ってますって感じ。コラボっていうか、案件お待ちしてますってぐらい。半角使わんのよ。アイリス大山を入れて消すの結構めんどくさいんですよね。だからもう、まあ、普通になんていうの、辞書登録みたいな感じで、普通にアイリがそのカタカナのねやつをそのまま普通に登録すればいいんだけど、いい話なんですけど、出てくるようになるから、まあちょっとそれもちょっとめんどくさくてしてない。半角 ID 使う人いるよね。まあでもたまにいたわ。誰かに言ってもらいたいな。なんかツッコミで、なんかツッコミっていうかボケなのかな、ボケでなんか話題を振ってくるときに、あ、大山さんはみたいな、大山さんは、いや誰がアイリス大山や、あ、これやりたい
しょうもないしょうもない、しょうもない、これやりたいです、希望、ちょっと誰かこれ使いたいね、もう超絶しょうもないけど、どう？これありじゃない？誰がやってくるかな。いや、あの姉さんとか乗り気でしてくれそうだよね。あかりさんとかもしてくれるね。ね、いいね。ガチ間違いに、いや、だからツッコミ小島だよな、あの感じってことよねそのなんていうの、ちょっと種類は違うけど、そのそういうことだよね。でもなんかやっぱ間がうまいじゃないですか、そういうの。誰がエリス大山や、みんなんってなるかな、はてなになるか。まあまあまあ、ちょっとやってみたいな、なんか事故るのをもう事故り確定でやってみたいな。うん、しらけるのを、前提で、しらけ前提のなんかこれやってみたい、普通にチャレンジャーチャレンジャースピードバードさん、ありがとう。いや、これやりたいですね。ちょっとメモっとこうしょうもないけど、やりたい、やりたくなっちゃう。誰かやってく、突っ込んでくれる人がいれば。いや、こう笑えないけどね、別に。この身内でしか面白くないんだけど、なんかやりたくなっちゃう。葵ちゃんさん、ありがとう。大山内田って、いや、もう企業さんなんだよねがっつり企業名なんだよね。ネタ帳だよ、もう。公演なら全然ありでしょうもう公演はありだと思ってるよ。ちょっとしたいね。ちょっと前、ちょっとあのしらけてたら、あのだろうなって、あの鼻で笑ってください。愛知やったなって思って、これはもうみんなにしか知らないから、みんなにしかっていうか、みんなに先行で言ってるだけなんで、他のファンの人は知らないと思うから、この流れを。私がこれ使ってたら、そう、どういう反応になるかね、わかんないけど、まあ 80-90 の確率で多分しらけです、しらけるコースだね、これ。うん、想像しただけでなんか、いや、ちょっと笑えてきちゃう。じゃあ、いつかの公演でやってみます、やってみますってか、頼んでみようかな、誰かに。アイディって言って、
だからまず最初にちょっと会議みたいになっちゃうけどまず最初に自己紹介 MC でまず愛理が変換のその文字変換の話をします、こういう悩みします、それからその後の MC で大山さんいじりをしてもらう、これで多分伝わるんじゃないかな、ワンちゃん、わかんないけど、いきなり大山さんだってちょっとえってなるから多分それでいいかも、うん、前置き大事だね、よし決まりましたOK です、これでいきますね。さすがに下野さんの卒業公演ではやんないと思います、うん、やる勇気がないよ多分やる勇気はないと思う、ないんで多分そんなくいつあの、うん、パジャドラかなんかの分かんないけどやるわ、ありがとうみんな、これは死だよ公演で聞いたとしても初めて聞いたかのようなリアクション取ってよみんな、アイディのファンのみんなだけ絶対笑って明らかにおかしいのよね、絶対ポツポツポツと爆笑してる人がいるみたいな、さくらよろしく頼んだよいやもう本当にハおもろいな、絶対だって何も面白くないもん多分、手叩くのはちょっとやりすぎちょっとやりすぎ、うん、ちょっとそっちに注目がいっちゃう可能性あるので、なんか BGM 程度テレビ番組の感じね、よろしくお願いします、これをまあこうやってやると思いますので、うん、アイディがあ、この前のこれやってるなってちょっと思われんのもちょっとなんか恥ずかしいけど、うん、こうなんか公演のさネタとか私結構ショールームでなんか評判良かったやつを出したりする時あるから、そうなんていうの、いつものこのお笑い芸人さんとかで言うとそのいつも劇場とかこうねやってるじゃないですか、そこで良かったネタをちょっと賞レースに持ってくみたいな、そういうことなんだよね、だから先にうわミルンさんに言ってもらえたらちょっと幸ですね、それは。うわミルンさんちょっと言ってくんないかな、嫌われるかな、そうミルンさんに嫌われたら私もうなんかメンタル終わるな、なんかメンタル終わっちゃう、ミルンさんに言われたら絶対面白いんだけど、でも優しそう、ミルンさんをこのなんかしらける前提のネタに巻き込むのはちょっとなんかダメだね、申し訳ない、あの何様だというあれになっちゃう、さすがにそのもう自己確定の流れに巻き込むのはもういい迷惑すぎるので多分ダメですね、その後はここで大反省会しような、いや
でみんなのちょっとみんなの人のなんか反応ちょっと良かったから信じるよみんなをみんなを信じるよとりあえず。ミルンさん、うわーそっか、でもミルンさんってでも面白いの好きだよね意外と。ミルンさんからさ、え、大山はどう思うみたいに言われたらさ、なんか面白くない結構あるなんか普通になんか客観してる、なんかすごい好きなんだけど面白いんだけど、普通にあのミルさん真顔でしれっと、え、大山とかはどう思うみたい な, なんか普通の顔してすごい面白いんだけど、その絵が今このこん中だと今すごい面白い。そうなんか全然自然な感じで来てほしいって、そう、それをミルさんはできるんじゃないか期待しちゃってます。ありだね。ゆうさん確かに振る側のイメージない。いやーやりたいよこれちょっと、うん、パジャドラ、パジャドラに着たい。MC 同じになるかもんだよ。でも最初にミルンさんにやらせてしまうのは多分申し訳ないから、他のメンバーでちょっとまずそういうあれをやってもらって、何回目かにその何回目かをこうやった時にかぶった時にしてもらう、それがありですね。そうしますどんな会議です、どんな会議なの。いや、ナッピさんはめちゃめちゃあり、ナッピさんとネネさんはまあ言ってくれると思います。ということで10時半、私待ってどんぐらいしてたんだろう、なんかすごい喋った気がしてるんだけど、8時56分からしてた、喋りすぎです完全に喋りすぎです。何回もやるんだ何回もやる前提なのね。しかも、いやちょっと待ってまず1回だけしてみます、いつか。何回もやる予定なのやばいよね。ちょっと面白い、なんかさ、もうすりなんか刺激が欲しくなっちゃう。ダメだね、刺激というか、なんて言うんだろう、しらけるって刺激なのかな、あの刺激っていうのはその、うん、あ、ヘルシアさん、え、ちょ回すな回すな、急に回すな回すな、オールナイトニッポンできますね、いつでもできる準備満タンです。芸人のそれなんよあ、でもお笑い、お笑い、あの芸人さん好きですよ、お笑いは好きだな、お笑いっていうかバラエティーは好きだね、やっぱ。なんかでもなんかさ、私の友達とかも結構バラエティーとかお笑い好きな子結構多かったね、周り、あ、周りっていうか、まあ、私が仲いい子、芸人さんとか全然知らないとか、なんかあんまバラエティとか見ないっていう子はあんまりいなかった、正直周りの子に、仲良い仲いい子とか、ちっちゃい頃から私結構
やっぱなんかくだらないこととしょうもないこと、なんか身内ネタとかなんかそういうのでもなんか全然笑えちゃう、好きなタイプなんだよね。そういうのなんかどこが面白いって思われると思うけど、なんか自分たちはなんかちょっとおもろいみたいな、くだらない、結局くだらないことがなんか好きですね。もうそうなんだよね、しらける刺激は刺激なのよ、一種のしらけも。だから別になんか嫌じゃないんだよね、別に。わかんない、本当のまだなんかすごい盛大なダメージはまだ食らってないんだよね、はあ、っていう落ち込みのなんかあれは。だって前この前のそのマンゴスチン事件もなんか全然ネタで仕込んでたんで、そのディコピさんってやってたので、なんか自分たちだけちょっと面白かったんだよね。だからなんか全然しらけてもなんかあんまりダメージはあんまなかったんだよね。なんでなんだろう、愛知の将来を見せて広めておいて、ちょっと何のどの回、回が大事だよそれ。ピカールの定理、そうだね、ピカールの定理とか、うん、ね、HKT ビンゴの時本当にやりたかった。結構なんか今日なんかすごい喋れる日です、長時間喋る日だ。でも私真面目な時は真面目だから、そこだけよろしくお願いします。真面目な時真面目だよ、言っとくけど、うん、そこの切り替え大事にしてます。その、どの回もな、え、ナウ、ナウ、やばいじゃん。ダメじゃん。そのアップルウォッチも愛です。え、なんで星なの。あれ。木村中村で、そうそうそう。原型なくしていくのもいいかも。すごい、そう、あのすごい先も見据えてくれてる、そうなってくるね、なんかどんどんそういうネタって、ヘニーさんのそういうネタって、まず1回目成功しないと未来はない。未来はない。でも失敗してもなんか1回じゃ失敗するよってなるよね。でも何回もやってって、なんか急にあれちょっとなんか面白いぞってなる時が来るかもしれないから、なんかやり続けないとあれかもね。ちょっとなん、どうだろう、本当にしょうもないしつまんないだろうけど、ちょっとやってみたい、なんかそういうのやってみたかった、名前のやつやってみたかった。ミリキュット手配完了しました。早っ、執事。気づいたんです、なんかネットの記事を見て私これだって思ったことがあって、おー回すな。私ね、社交的陰キャっていう、なんか
人種っていうのなんかタイプをね、その最近な合ってるかな、ちょっと待って、社交的陰キャ、あこれだ、社交的陰キャっていうものを、ワードを最近知って、でそれに当てはまる、全部当てはまっちゃったのよね私。あの社交的陰キャとはこういうことだっていう条件に私全部当てはまって、あこれそうなんだと思って、私って社交的陰キャだってなった。ツッキーさんありがとう。社交的陰キャの特徴で、私ね多分これ学生の頃からずっとそうなんですけど、丸1、自分からは誘わない、まあ遊びとかね、丸2、遊ぶ日が近づくと憂鬱になる、丸3、会ってる時は超楽しい、丸4、4人以上になると喋らなくなる、丸5、でも自分だけ誘われないのは嫌、丸6、バイバイしたらホッとする、丸7、恋したいけどめんどくさい、8、結局家で YouTube、 読書、映画、ネットサーフィンしてる自由な時間が好き。これですね、社交的陰キャとはってこれなんですけど、あのまあでも中学生の時は違かったと思う。なんか自分から遊びとかめっちゃ誘ってたんだよ普通に。いつからか高校生、高3くらいからかな、私こうそういう人間になってってるわ、なってってたかも、わかんない、もうなんか、今はもう完全にこれなんですよ。自分から誘うってこともちょっと減ったし、遊ぶ日が近づくとなんかなんて言うんだろう、憂鬱っていうか、なんか決めてる時の方が楽しいのよ。その何日に遊びに行こうって決めてる方がまだなんか楽しいんだけど、近づくとあなんか自分のやっぱ家の時間が良かったなとかちょっと思っちゃったりする時もある。でも会ったらめっちゃ楽しいの。だからこれなんだよね、社交的陰キャ。すごい全部多分当てはまっちゃう。そうだから まあでもこういう人多い気はするけど、どうだろう、分かれると思うよ。なんかね新しいワードをちょっと私は知りました。だから自分の性格はって聞かれた時に、性格はっていうかどういうタイプですかみたいな、自分のことをどういう分析してくださいみたいな言われた時、社交的陰キャですかねって言える。なんかわかる？社交的はまあその陽キャとも捉えられる。だから社交的っていうのは多分仕事とか。その面ではこうちゃんとまあできるんだけども、なんだろう、プライベートな面でちょっと陰気が出ちゃうというかとかなんじゃない。だから社会に出てそのコミュニケーション別に問題はないとは思う。だからこういう人は
別に普通に仕事もできるんだけど、プライベートな面でなんか別に陽キャでもないみたいな。どんなインタビューで、いや、わかんないじゃん、そういうの来るかもじゃん。自分をちょっと客観視したらどういうタイプだと思いますかみたいな。何のインタビューだろう。愛知に100室とかそういうので出てくる。タモちゃんさんありがとうございます。ショールームで騒がしいのに実際はおとなしいさん。そうだよ、あ、そういうことです。社交的陰キャ、あ、これみんなに当てはまっちゃう。これどう逆の言葉するか。でもだからすごいおとなしそうだった子がなんかめっちゃ裏でクラブ行ってるみたいな。それはちょっとあれか、ざっくり大雑把すぎるか。村長も村民も同じか、みんな結構当てはまった人多いかも。あ、そうなんだ、富吉さんとかそうなの。私もだからそういうタイプの、本当にそうなんですよ。なんかね、昔は違かったはず。中学の時までは社交的、あ、中学、いや、中学までは社交的陽キャでした。陽キャも言えない、陽キャでした。多分なんか別になんか嫌だなとか思う時なかったし、普通になんかなんだろう、うん、社交的陽キャだった。小中は社交的陽キャで、高校から急に社交的陰キャになっちゃいました。大山も社交的陰キャが、ここでやったら絶対もうあの飽きるよ。飽きちゃうよ、飽きが来ちゃうから。ここで飽きられたらもう終わり、ここで飽きられたらもう終わりだから、酷使してはならぬ、乱用してはならぬよ、これは。社交的陰キャです。社交的陰キャってなんか書いておこうかな、どっかに。財布見つかりました、消しにありました、保管しました、よかった。本当に心配したよ、よかったね、安心だね。マジでさ、なくし物してる時ってなんかさ、生きた心地しなくない？てか財布とか絶対嫌なんだけど、なくしたら。あれ、なくしたことない、まだ。よかった、見つかった。書き初め書き初めで書かんわ。誰が？私が？私が書くの？みんなが書き初め書くときがあれば使ってください。ちょっとそろそろコンタクト外したい、そろそろ終わりた、終わる。なんか何の話したかったんだっけ。大山だよ、市村だよ、これだから使いすぎるなって話だよ。
これさ、難しいよ。これコメントでさ、組んだし、結構むずいよ。これ人と人との、この直接のやり取りのネタだよ。やめてくれ。コメントで、やめてくれ。コメントでは、うまく処理しきれないんだ。予行練習しすぎたらもう。反射神経が大事なんだよ。反射神経が多分。反射神経が大事。葵さん、ありがとう。いや、MC できたらね。やりたいけど。ディゴピさんいないしな、もう。リコピさんがいなくてもできるぞっていうとこ見せたいなんだよ。何？リコピさんいなくてもしらけれるぞっていうとこを見せたいですね。変なプライドみたいな。こんばんは。今日めっちゃ可愛いです。私黙ってたらさ、多分なんか清楚な人に見えるかもしんない。自分で言うなって感じか。私多分喋んなければな、普通にね、おとなしそうなキャラでもいけるんだよね。そう、本当にそうなんだよね。キーポーさん、ありがとうございます。滑ったらリコピさんを、ちょっとリコピさん呼んでいいですか？ここまでセットです。ちょっと一旦リコピさん呼んでいいですか？ここまでです。もうそこまできっちり 決めときたい。喋っててもおとなしくても世界一かわいいよ。なんて言うんだっけ、もの好きっていうの。 なんかみんないろんな人がいて素敵な世の中だ。ありがたい世の中だ。愛知らしく一番です。そうだよね、そうだよね。面白いこと好きなんだもん。そうだよね。ズッキーさん、ありがとう。でもちょっと真面目な話して、真面目な話っていうか、なんかでもアイドルをさ、こう HKT にいる限り、なんか何でもさ、なんて言うんだろう、可能性をさ、自分でなくしたらいけないんだなってちょっと最近思ったかも。なんか自分がどうなりたいとか、なんかこう自分で決めるけど、でもそこになんか、なんていうの、限界値みたいな、これは無理だろうとか自分で決めるのはなんか良くないなってちょっと思ったね、最近。HKT にいる限り、なんかでも上は目指し続けるべきやなってちょっと思ったかも。その誰にこうね、なんと言われようと、なんか
でも自分は自分の中だけでもその気持ちはなんか持っといた方がいいのかなってかちょっと思ってきた。ケンボさん、二個回し、二回転です。ズッキーさん、カメさん尊い。いや、ね、ちょっと落差がすごいんだけどごめん。なんかすごい最近感じましたね。ズッキーさん、一回転。よっしゃ。でした。うん、回すな、回すんでない。なんかあ、回すな回すな、おーおーおー、回すな。やめて、お賽銭箱みたいに投げてない、なんかフィョイって投げてない、なんかそんな感じで私届いてるんだけど、ミラボタイやばい、 なんて言うんだろう、なんかこれって決めちゃってるとあーが面白くないかもってちょっと思っちゃいました私。でもなんて言うんだろう、ある程度の大まかなのは多分自分の中でこう決めるたりするのもいいと思うし思うけど、でもなんか自分でだからその決めすぎるのも良くないかなってちょっと思っちゃった。そう、なん伝わるかな、なんて言うんだろう、なんかあんまり枠にとらわれたくないっていうのもあるんだけど、アイドルとはこうだっていうなんか枠にとらわれたくないっていうのもあるんだけど、んだからそのあんまり、うん、でもやっぱさこう一個ずつさ登っていくのっていいなってちょっと思うんだよね、やっぱりゆっくりでもちょっとずつでもなんかみんなと上を目指していけるの楽しいなって思うんだよね。ってちょっと思ったかもしれない。まあそんなうまくいく、そんなにうまくいく人生じゃないと思うけど、ちょっといいことあって嬉しいことあって上がれたと思った、またちょっと辛いことがあってとかのこう繰り返しだと思うけど、うん、一緒になんかみんなと上を目指してい くのが一番やっぱりいいなってちょっと思いました。あおいちゃんさん、たもちゃんさん、けいぼうさん、おー回すな、回すんじゃないよ。え、なんだっけ、じゃあそう、わかんないからね、あの誰にもさなんか将来のことなんてわかんないじゃないですか。なんか人の夢とかバカにする人とかいるとかあるじゃん、よくさね、そういうのはさなんか挑戦してない人がバカにしたりするとかじゃん、だいたいそういうのって。やっぱ夢は大きい方がいいのかなとか思ってたり、てんてんてん目標とか夢とかってちょっとなんかめちゃくちゃ大きい方が面白いのかなとか思ってみたり。亀さんいいね、ありがとう。葵ちゃんさん尊い、ありがとう。だまあアイドルでそのいる限りは
やっぱとことん目指していくものは高ければ高いほど、なんか私もファンもファンの皆さんも楽しいのかなってちょっと思うね。思いましたね。だからあんまりなんか、ああ自分には無理だろうなとかちょっと思わないようにしていきたいって思う。なんかね、目標は高い方がいいなって思うね、やっぱ。そうそうなんだよ。なんか最近ちょっと嬉しいことがあって、それをなんていうの、その嬉しいことがあった時にそう感じたみたいな、そう感じたんだよねっていう、まあそういう気持ちの共有です。日々なんかちょっと感情変わるかもだけど、今はそんな感じの気持ち、今はっていうかそういう気持ちがやっぱあるかもしれない。みんなにはちょっと共有したいなと思ってさ。なんか頑張る、ただ頑張るだけじゃちょっとあれかなって、頑張るだけじゃっていうか、高い目標に向かって頑張っていった方が面白いかなっていうか楽しいかなってちょっと思いましたね。 PK さんいいね、ありがとう。そうだからまあみんなも、まあ、そういう気持ちで、まあ、ついてきてほしいなって。どういう気持ちって感じだけど浅はかな目標とかそういうんじゃないよっていう、なんかなんていうんだ、まあ難しいけど、目指せるとこはとことん上を目指していきたいって思った。ちょっと今日ちょっと難しいね、難しい日だ今日。ちょっと情緒が大変なあれだよ。話したいことをさ、ここでいっぱいなんかダーッと喋っちゃってると、ちょっとおかしいことになる。起承転結みたいなのが。ズッキーさんありがとう。そろそろ終わるけど、もうそろそろ終わるけど、諦めちゃったらもう何でも終わりかな、やっぱり。そうね、諦めたら終わりかなって思うね。誰にだって可能性はあるんだ12秒12秒みたいな、そうアニメの主人公が言う感じ、12秒じゃないっていうね。なんかに影響されたわけではないです。今キングダムは見てないし、はい、ということで終わります。そろそろ何でもなんか勘違いしたもん勝ちみたいなとこあるよね。でもなんか何でもそうだけど、みんなもさ、レスもらったとかもさ、勘違いしたもん勝ちだとか言うじゃん。そういうのもそうだしさ、なんか
何でも勘違いしたもん勝ちだと思う。それはいい意味で、なんかでも勘違いしすぎもよくないけどね。勘違いしすぎだろってなんか言う人でもなんかたまにいるじゃん。それはなんかちゃんと客観視しろよみたいなさ人もいるじゃん。そこまではなんか良くないと思うんだけど、なんかちょっとした勘違いはまあいいのかなみたいな思ったり、うん、なんか勘違いすぎて痛いみたいな人にはなりたくないけど、そうだけどまあなんか若干ある程度なんか勘違いしてもいいこともまあ割と多いよなみたいなこともあるね。ネガティブよりはまあポジティブね、うん、の方がなんか良さそう。っていうまあそういう話だ。どういう話だ今日は。まあ要するに一緒にいてくれてるみんなと、私はこれからも頑張っていきたいんだっていう話だ急にまとめ出した。上を目指していきたいんだエリはみんなとっていう話だ。こんな感じだった寄り道めっちゃしていろんな話しました。今日はすいません2時間くらい、まあ配信ね、いやしすぎだよ、もう11時、さすがに眠い、ちょっと眠いかもとか言って配信始めたのにこんな喋るつもりなかったよ。ランキングあります。13位スミスさん、12位 MJ さん、11位クロちゃんさん、10位ひろゆきさん、9位ナオさん、8位サオさん、7位ホクピグさん、6位ズッキーさん、5位チロシさん、4位ヘルシアさん、3位タモちゃんさん、2位アオイちゃんさん、1位ケイボーさん、ありがとう。どうした話聞こうか。いや悩んでるとかじゃないんだけど、なんか今日はすごい喋りたくなった話、なんかでもちょっと最近嬉しいことがあってっていう、辛いことがあってちょっと悩んでるとかじゃないんですよ。そう最近嬉しいことがあっての喋りたい欲というかそういうことですね。そう嬉しいことっていうか、なんかやっぱお仕事とかもいろいろとさせていただいたりしてるから、そういう経験もやっぱこう一つ一つ経験してっていろいろ感じてることがある日常でございます。ふくきよさんありがとう。まあお仕事、そうお仕事とかでさいろいろねイベントとかにも出させていただくことになったりとかしてるっていうことがあって、それがやっぱ嬉しいじゃないですか。それでまあなんかいろいろ思うこともあるよね。ではでは皆さんありがとうございました。おやすみなさーい。アップルウォッチで決済できるまでお願いします。よろしくね本当バイバイ、おやすみ、またねー。